ボジョレー縄文組入場。アンコールにスワザビースト鴉野ショウ組入場。担当な新地形と映像がある中で選手権の発射鴉野ショウ。乗りすぎんね。上乗らすな。そう。スイープできるよ。オッケー。胸上げろよ。逃がすね。取れるんだったら力で抜けるぞ、それ力で抜けろ。
試合時間5分経過、5分経過。タッチしてんだから。タッチしてんだから。おい、いいや。はい。
吉村受けてやれ。吉村受けてやれ。おいや。受けてやれ。おいや。
15分経過。15分経過。
行くぞ。これは一発だ。はいはい。20分経過、20分経過しました。20分経過。おい、2人だろうが。ほら、どうも。上段時計してください。そうします。ビースト。話は21分40秒、21分40秒。バックコートに乗せた勝者は島田ビースト。これですね。島田ビーストの高島勝利の勝利でございます。俺にはもうこのビーストのマスクはいらない。俺はもうこんなものには頼らない。俺からこの素顔でシンジケートをやらせてください。ありがとう。オッケーオッケー。じゃあ、認識で見てな、お前が死に言われたスカンタロンとしてシンジケートの人間になる、そういう認識だな。
オッケー、走れ。もうね、見てもらったら分かるんで、あんなやつらがどんなにカバになってこようと、ゲートでやれば、まあ普通に終わるって話で、この後も俺の挑戦者は決まるみたいだけど、正直どうしても一緒だよ。俺が勝って、俺が飽きるまで、あのベルトを俺のものにする、それだけで。楽しいだけです、そこだ。正しいアイドルは勝者スマザビーストを応援するですね。カラスのショースマザビースト